掴んだチャンスは逃がさない。1年前静かにつぶやいた青年は夢を実現し、戦うたびに力をつけ自信を深めてきました。今日も最良のパートナーマックとのコンビは健在です。薬師寺安江が軽やかなステップで今舞台に登場だ。デビュー以来4戦までの成績が2勝2敗、攻められるとすぐに下がってしまうボクシングでチキンハート、臆病者とも言われました。その時点では薬師寺が世界チャンピオンどころか日本チャンピオンになるとも思われていませんでした。プロ入り2年目からようやく才能が花開き、7戦目から9連続 KO 勝ちで一気に日本チャンピオンになりましたが、その道のりは決して平坦ではありませんでした。4年半前北海道で地元のホープ米坂選手と対戦、10ラウンド KO 勝ちしたものの、その4日後米坂選手は帰らぬ人となりました。一時はボクシングをやめようとまで悩んだ薬師寺でしたが、チャンピオンになりたかった米坂選手の分まで頑張ろうと決意、再びリングに戻ってまいりました。そして3年前に日系2世の名トレーナーマック栗原とコンビを組みました。それまでストレートのワンツー以外にこれといったパンチを打てなかった薬師寺はマック栗原のもとで着実に成長、昨年12月23日辰吉の代役といった形で得た世界タイトル初挑戦でチャンピオンのビョンジュン入りを判定で下し、見事に世界チャンピオンになりました。初防衛ではメキシコのホスミノスアレスを10ラウンド KO、 リターン待ちとなったビョンコの試合も11ラウンド TKO 勝ち、乗りに乗っている薬師寺安江です。辰吉が先に上がって、そして薬師寺のダンスを見てやると言っておりましたが、そのリクエスト通り踊っています。薬師寺安江です。WBC 世界バンタム級統一王座決定